こちらの商品は、ミニ立て送信機といいまして、地上デジタル放送のですね、局部省電力中継局、まあ、俗に言うミニ立ての送信機でございます。で、MCPA、SCPA のいずれかに対応しておりまして、最大8メディアの送信が、可能となっております。また一体型基本装置はですね、必要に応じて補償機能を内蔵することが可能となっております。地上デジタル放送の中継装置のですね、まあ、末端局、これは非常に電波が届きにくいところ、まあ、中継装置につきましては親局、子局、まあ、孫局という形でどんどん整備が進んでいるわけなんですが、そこの部分の一番末端に近い部分、まあ、1000個ぐらいの集落のところに置くですね、まあ、送信機になっておりまして、送信パワーも非常に小さくなっております。現在ですね、補償機を内蔵する形で、若干、設計変更とかを行っておりまして、今年度中には開発が完了しますので、年を明けた頃からですね、実際に受注を開始いたしまして、来年度2009年4月からですね、販売していく予定でございます。